身宮城野部屋。ここの2席がね、座ってたの。寄り切って荒虎の勝ち。入り口でこれ取れる。あと上の席も見てきた。どんな感じ？自分の席。大丈夫。西方春光、栃木県那須塩原市出身中川部屋。東方赤穂、千葉市花見川区出身大野松部屋。でもチケットは売り切れた。寄り切って赤穂の勝ち。千代大会なんですね。この絵をよ。宮城の。西方藤川、佐賀県佐賀市出身小暮間部屋。東方琴福寿の山形県最上郡船形町出身佐渡ヶ嶽部屋。押し出して琴福寿殿の勝ち。
西方和倉山、岩手県二戸市出身武蔵川部屋、東方星野龍、福井県堺市出身藤島部屋、押し出して和倉山の勝ち。西方連大山、兵庫県三方郡新温泉町出身木瀬部屋、東方朝子が大阪市阿倍野区出身高砂部屋、引き落として連大山の勝ち。西方寺尾海、広島県呉出身錣山部屋、東方時丸、鳥取県東白郡琴浦町出身宮城野部屋、方からは式秀の打ち上げ行ったら僕が辰巳さんを訪ねてみたらそれでお会いしたらそんな感じですけど。
寄り切って時丸の勝ち。西方大商成、熊本県芦北郡芦北町出身、追手風部屋。東方阿蘇錦、熊本県阿蘇市出身、境川部屋。上手投げで阿蘇錦の勝ち。西方佐田の光、モンゴル出身、境川部屋。東方小滝山、栃木県大田原出身、二子山部屋。おー。
忠野光の勝ち。西方修二、奈良県奈良出身木瀬部屋。東方藤里、岐阜県関出身藤島部屋。倒して修二の勝ち。西方流星王、熊本県人吉出身柴田山部屋。東方武蔵海、愛媛県松山市出身藤島部屋。
やりきって武蔵組の勝ち。